火入れ。裸火だからあったかいよ、すごい。どうですか。いいっすね。ただここんとこがああやってここ石でほら化粧すりゃ終わりなだけで、うん。ちょっとまだ逃げるな、こっちに。寒いんだな、まだ引き込んでくんねえな。なんだかここにはグレージング持ってくれなかったね、伊藤健さん行って。半端グレージングをここにあロストル前に。あ、空気の穴がな。もう煙突断熱すれば結構引き込みがね。全然違う。うん。これでこうだから。うん。ちょうどね、大風吹いたんだよ。はい。それで大丈夫だった。あ、そうなんだ。ああ、すごい大風、大雨降ったんだよ、嵐が来て。あそれでもうしてても全然逆流しなかった。あ。へえ。ちゃんとその裏はちゃんとなってるじゃん、これ。うん。ここじゃもう分かんないけどね。写真も撮ってあるけど、この裏がうん。煙で返しとかちゃんとついてるわけだよ、すべて。はい。普通の薪ストーブとかだったらこう逆流してきますよね。風が強いとね。あれじゃないんだよ、もうちょっと急なんだよ、俺の場合は。言ったじゃん、さっき。ちょっと急でこうなってんだけど。これがここまでちゃんとこの長さでこういってるんだけど、ここまで。でそこからこう上がってんだけど、でこれがちゃんとこうなってて、ここ10センチぐらいの幅で、あとこれがこの辺まで下がってんだよ、こうぐーっと。はい。なんていうの、この傾斜に沿ってこう。で煙突掃除したカスがここから出るように今作ってるわけで。ああと水溜まったら水の線を抜けば水が出るように。これがもっと下まで来てる。これじゃ小さいんだよ。煙返しっていうんだけど、これ。水抜きっていうのは本来はこれ豪快な。もうこれで一晩大丈夫だな。これがやりたくて作ったんだから。Once the planes left and I was through commiserating with myself about being by myself, I came up and... 湿った古材を今暖炉で燃やし中。結構煙出てるね。古い木の匂いがする。